尻が取れちゃうかもしれないです。どうも、パーソナルトレーナーの金パパです。動画を見ていただきありがとうございます。足痩せの情報を配信しますんで、ぜひ悩んでいる方はチャンネル登録と参考になったら高評価もよろしくお願いいたします。今回はですね、太ももを細くしていくために大事なお尻の筋肉にしっかりフォーカスをして行っていきます。お尻の筋肉がしっかり目覚めていくと太ももの負担が減っていくので、お尻が引き上がったり引き締まったりしつつ、太ももは張りが取れていくっていう状態を作っていくことができます。徹底的にお尻を使っていきます。特にお尻の見た目に大事になってくる筋肉たちをもうしっかり使っていきます。お尻は後ろ姿の顔です。意外と見られています。お尻が上がると足も長く見えますし、見た目にも大きな変化が出てきますんで、しっかりですね、一緒に鍛えていきましょう。最後まで動画を見ていただくと、お尻の筋肉ってこうやって鍛えればいいんだっていうのが分かりますし、もうお尻使ったっていう状態を手に入れることができますので、早速一緒にやっていきましょう。お尻のトレーニングです。一気に寝ていきます。両膝曲げていただいて、膝の下ぐらいにしてください。腰と床は隙間を潰していきます。その状態からお尻上げをしていきましょう。お尻の方から順番にゆっくり上げていきます。腰を丸めるようなイメージで上げていただくと、お尻と太ももの境目がキュッと硬くなっていきます。勢いよく上げてしまうと腰に力が入ってしまうので、腰を丸めるようにしながらゆっくり上げていきましょう。うまく力が入らない方はおならを我慢していただくか、少しお尻の割れ目を閉じるように意識してお尻を上げていただくと、しっかりお尻の下のところにピンポイントに力が入っていきます。あとはこの動きをひたすら繰り返していきます。上げる時に足が開いてしまうと違うところに力が入ってくるので、つま先、かかと、膝は常に一直線を意識してください。今度は足を開いていきます。つま先も斜めに向けていきます。この状態からお尻を上げることによってお尻の上を使っていきましょう。お尻の下ではなくお尻の上の部分がキュッと硬くなっていきます。足を開いてお尻を上げることによってお尻の上に力が入っていきます。ももの裏がきつい方は膝が伸びすぎになっているので、かかとを少しお尻に近づけてみてください。お尻にしっかり力が入るところを自分で確認しながら繰り返し行っていきます。上げれば上げるほどお尻に入るわけではないので、上げすぎて腰に負担がかかる方はゆっくりお尻の方から持ち上げるように意識してみてください。お尻の上がキュッとなるのをしっかり確認しながら、上で気持ち止めるように意識しながら繰り返し行っていきます。さあ、もう一息です。はい、OK です。そしたら今度は四つ倍になっていきます。ドンキーキックというエクササイズを行っていきます。片足を上に持ち上げていきます。お尻を上に上げていくときにお尻と太ももの境目がキュッと硬くなっていきます。足を開いて行ってしまうとお尻の上に力が入ってくるので、足を閉じるような意識をしながらお尻の下にしっかり刺激を感じていきます。上げたときに少し止まった感覚が出るので、その時にさらにクイッと上げるように意識してみてください。うっていう感じで2段階で上げるような意識をしていただくと、お尻の下にしっかり力が入っていきます。上げれば上げるほど腰の負担になりますので、お尻の割れ目を閉じたり少しお腹をへこます意識をしながら足を持ち上げていきましょう。股関節から動かすのがポイントになっていきます。反対側に足を入れ替えていきましょう。肩が辛くなってきた方は肘ついていただいて大丈夫です。同じように足を持ち上げていきます。クイックイッと2段階で上げていくようなイメージをしていただくと、よりお尻の下に力が入りやすくなっていきます。肘は伸ばしても曲げてもどちらでも大丈夫です。お尻と太ももの境目、お尻の下にしっかり力が入っていれば全く問題ないです。足は閉じるようなイメージで開いてしまうと鍛えれる場所が変わってきますので、今はお尻の下の部分を狙っていくので、しっかり足を閉じながら持ち上げていきます。さあ、もう繰り返し上げて下ろして上げて下ろしてと繰り返していきましょう。上げるときは2段階で、止まったらもうちょっと上げる、
クイックイっていう風に意識をしていただくと、しっかりお尻に力が入っていきます。はい、OK です。そしたら今度うつ伏せに寝ていきましょう。うつ伏せに寝た状態から膝を曲げて、かかとをくっつけて膝を開いて足を持ち上げていきます。太ももが気持ち浮かび上がるようなイメージで上げていただくと、お尻の上のところにキュッと力が入っていきます。足を開きながら行うエクササイズはお尻の上です。お尻の下、上、実は交互に鍛えていってます。連続してやってるようなんですけど、微妙に鍛える場所が違うので、もう連続でやっていただいて大丈夫です。膝が軽く浮く、太ももが軽く浮くようなイメージで、つま先を天井に押していくようなイメージで足を持ち上げていきましょう。つま先はくっついても開いたままでもどっちでも大丈夫です。かかとだけしっかりくっつけて足を持ち上げていくことによって、お尻の上にしっかり力が入っていきます。腰に負担がかかる方は恥骨の部分を少し床に押し付けるか、少しお腹をへこましながら持ち上げてみてください。はい、 OK です。そしたらまた四つ倍になっていきます。四つ倍の状態から足を開いていきましょう。犬のおしっこですね。しっかり開くことによってお尻の下の部分に力が入っていきます。開くときに軸足側に体重が乗りすぎてしまうとうまく力が入らないです。足が内側にねじれてしまってもうまく力が入らないので、足を開くときに膝を少し外に押してあげるようにしていただくと、軸足に体重が乗りすぎず大丈夫です。足をたくさん開いていただいてもいいんですけど、股関節の可動域的には45度ぐらいです。骨盤が傾いているので、それでもお尻にしっかり力が入っていれば大丈夫なんですけど、これぐらいの開き具合でも十分お尻にしっかり力が入っていきます。開きすぎると軸足のお尻にも力が入ってくるので、両方鍛えたい方はそういう感じで足をしっかり開いてみてください。片足のお尻だけ使いたい方はおへそを下に向けた状態で足を開いていきましょう。はい、 OK。 それでは反対側も同じように行っていきます。この状態から膝を開いていくエクササイズです。開いた時に少し横に押してあげるように意識していただくと、骨盤から太ももの骨を引っこ抜くような意識をしていただくとお尻に力が入りやすくなります。軸足に体重かかりすぎてしまうと軸足のお尻がきつくなって、あんまり開いている足に力が入らないです。膝から開くように意識してみてください。つま先から開いてしまうと足が内側にねじれてお尻の力が入っていかないです。太ももを外に回すことがお尻を使う時には大切になっていくので、しっかり膝から開く意識をしていきましょう。さあ、その動きを繰り返し行っていきます。少し横に押すようにして、少し上に止めるようにして、お尻をギュッギュッともう一息。はい、 OK です。そしたらですね、同じ四つ倍の姿勢をとるんですけど、足を伸ばしたら横に開いていきます。斜めに足を伸ばす感じですね。その状態で足を持ち上げていきます。足を開いて持ち上げるとお尻の上でしたね。さっきはお尻の下、今度はお尻の上を使っていきます。気持ち胸を張るようにしながら足を上げていきましょう。足を上げれば上げるほどお尻に入るわけではなくて、股関節の可動域的には10度から20度ぐらいしか足は上がらないです。なので床と平行よりもちょっと上げるような意識をしていただければ十分お尻に力が入っていきます。むしろ上げすぎてしまうと腰の負担になったりしますんで、床と平行からちょっと上げるぐらいの感じで上げてみてください。ただ少し気持ち上で止めるような意識をしていただくと、お尻がギュッとなる感覚がどんどん出ていきます。はい、 OK です。そしたらですね、足を入れ替えていきましょう。片足伸ばしていただいて横に開いていきます。横に開いた状態のまま足を持ち上げていきます。ぎゅっとお尻の上を硬くしていきましょう。お尻の下、そしてお尻の上とまんべんなく鍛えることによってお尻全体にしっかりボリュームが出て、お尻の脂肪が気になる方、お尻全体が引き締まっていきます。自分の目標に合ったお尻の形にするためには上も下もまんべんなくしっかり鍛えていきましょう。今はお尻の上です。50秒間ひたすらお尻の上を使っていきましょう。肩がきつい方はこれも肘をついていただいて大丈夫ですので、やりやすいような状態でやってください。
腰がきつい方は少しお尻の穴を締めるような感じか、おしっこを我慢するような、おならを我慢するような意識をしていただくと腰の負担が減っていきます。さあ、もう一息です。はい、OK です。そしたらですね、最後は片膝立ちになっていきます。片膝立ちにしたらですね、骨盤下ろしていただいて、外くるぶしを触るように体をねじっていきます。そうすることによってお尻が引き伸ばされていきます。今まではずっとお尻を縮めるトレーニングだったので、縮めすぎてしまうとお尻の形ですね、少し悪くなってしまうので、最後はしっかりストレッチするような感じでお尻の筋肉を引き伸ばしながら鍛えていきます。手を伸ばしながらやっていただくとより体の動きが出るので、引き伸ばす感覚が出ていきます。うまく伸びない方は足の位置をですね、少し調整して行ってみてください。繰り返し行っていきましょう。しっかりですね、前に出した足の骨盤が下がっているのがポイントです。 OK、 そしてでは足を入れ替えていきます。骨盤をしっかり下ろして、その状態から外くるぶしを触っていきます。体がねじれすぎてしまうと逆にお尻伸びないので、必ず前に出している足のつま先、かかと、膝、股関節、これを一直線の状態を意識しながら体をねじってください。お尻がかかとの上から外れてしまうと伸びにくくなっていくので、気持ちお尻を前に出している足側に押してみてください。さあ、いける方は手を伸ばしながらクロスをしていただくとより伸び感が出やすくなっていきます。手を上げなくてもしっかり伸び感は出ますんで、お尻が伸びているような状態をしっかり意識できれば問題ないです。プリンプリンのお尻を作るために、キュッと引き締まったお尻を作るためにしっかり体をねじってお尻の筋肉伸ばしていきましょう。はい、 OK です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お尻取れそうになってないですか？割れてるお尻がもっと割れそうになってないですか？大丈夫ですか？簡単にまとめていきます。今回のエクササイズね、実は2通りのパターンで行っています。1つ目のパターンは足を閉じながら行う。そして2つ目のパターンは足を開きながら行う。これを交互に行っていきました。1つ目の足を閉じるパターンで行うエクササイズに関しては、大臀筋というお尻の表面の筋肉の主に下の部分にしっかり力が入っていくので、下の部分のたるみが気になる方はそこをぜひ重点的にやってみてください。以前動画にも出してますんで、ぜひそっちだけ集中的にやりたい人は参考にしてみてください。2つ目の足を開きながら行うエクササイズは、大臀筋という大きい筋肉を上の部分と中臀筋という筋肉をポイントにしながら刺激を入れていきました。そうすることによってお尻の上の部分までボリュームが出ていくような感じになります。お尻の上ね、なんかちょっとボリュームが足りないなっていう方は以前また動画に出してるんで、ぜひこちらも参考にしてみてください。下の部分と上の部分をしっかりまんべんなく鍛えることによって、お尻のボリュームが足りない方はしっかりボリュームが出ていきますし、なんかお尻脂肪が多いなっていう方はお尻が引き締まっていくような状態を作ることができます。最後にですね、ストレッチみたいにお尻をちょっと引き伸ばすエクササイズを行っていきました。お尻の筋肉ですね、ギュッと今力見ていただくと、ムンクの叫びみたいにこうお尻の横がへこんだ状態で縮みすぎちゃうとですね、あんまりかっこいい形にならないんですね。なので必ず縮める動きだけではなくて、引き伸ばす動きをすることによって筋肉の弾力が出てお尻の形も綺麗になっていきますので、縮めるギュッギュッギュッっていうエクササイズだけではなく、できれば引き伸ばすようなエクササイズとか、最後ストレッチを入れるようにしていただくとお尻の形が綺麗になっていきますので、ぜひ参考にやってみてください。それでは今回の内容は以上となります。エクササイズやった感想とかぜひですね、コメントに残していただけたらと思います。足痩せの情報を配信してますんで、ぜひチャンネル登録と参考になったら高評価もよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。